2号車、3号車です。上に新神戸、新大阪、京都、名古屋、新横浜、品川に停車します。黄色い点字ブロックまでお下がりください。お子様ご注意ください。お子様下げてください。お降りのお客様を先にお通しください。お降りのお客様が通りますので、入り口を開けますのでお待ちください。引き続きご利用のお客様、お願いいたします。車内入られますと、デッキには立ち止まらないようにご協力お願いいたします。電車の方から後ろの方までお入りください。後ろの方までお入りください。デッキに立ち止まられますと、後からご乗車のお客様、車内に入れません。10名の方の奥の方から順番にお入りください。ご乗車ありがとうございます。デッキには立ち止まらないようにご協力お願いいたします。10名まで入ってください。10名まで入ってください。後から多くのお客様ご乗車になります。点字ブロックまで下がってください。お気をつけください。のぞみごドア閉まります。参ります。自由席は1号車から5号車です。この列車は全車禁煙となっております。車内でタバコは不推24分で今から土砂号が発車いたします。危険ですから黄色の点字ブロックまでお下がりください。この列車は姫路から